皆さんこんにちは、こんばんは。おはようございます。大竹守と申します。いつもは夜にやっているこの酒飲み、ゲームオーバーになるためにお酒を飲む実況でございますが、今日は昼から、時間がありまくっているので、やってやろうと思います。もう昼というより夕方の時間。というわけで、このゲームオーバーになるために、お酒を飲んでいくカンパイ続きをやっていきたいと思います。すでに何杯かお酒を飲んでおります。ご注意を。というわけでね、この通常ステージ、サーカスのとこから行っていきましょう。下手くそー。よし。まあ、今日はね、別に何時に寝るとか決めてないんでね。ぴょんぴょん行きます。おいてーい。こっちダメなんだ。よいしょ。このピエールは、ピエールでね、マジシャンみたいなのが売っている。1名様いらっしゃいませ。こんばんは。こんにちはの時間ですね。こんにちは。もう少ししたらこんばんはの時間かな。あいつはやらないと結局のところ通れないんですね。ベカさんこんにちは。いらっしゃいませ。私、今日は昼間というよりも若干夕方に差し掛かっている時間帯に、やり始めようと思います。はい、ヤケヤさんこんにちは。はい、もう早速やられたんでね。ちょっと待って。全然準備できてねえじゃん。というわけで、少しだけ、ほんの少しだけ、準備をさせてください。これかな？そうじゃないね。よし。ほんの少しだけ。3秒。これです。ありがとうございます。ゆっくりと、これですね。よし。うわー、O がですね、ちょっと練り込む癖がありまして、うちのキーボード。あった。これでいけるかな？大竹いい酒いっぱい。これも伸ばそう。こんな感じかな。声がぼちありがとうございます。まあ、できる限りの範囲で、ゆっくりしていってください。暇だったら一緒にお酒を飲みましょう。飲める時間で飲める、年齢であれば一緒に飲んでくださると私が喜びます。ゆっくりまた負けちゃったよ。あれどうやって勝てばいいんだ。大竹いい酒いっぱい。いただきます。お疲れ様ありがとうございます。美味しい。昨日飲めなかった分今日飲んでやろう。そういった魂胆でございます。ここは打ってはダメですよ。おい、帰ってこい。ここね、停滞するとですね、めっちゃめんどくさい。よいしょ。いけましたね。いや、本当に昨日は疲れました。やりたいこともやれないまま、参加させてくださっためいめつさんに頭が上がらないでございます。ここは安牌だと、安全域だと思ったら安全じゃなかった。残念でございます。さあ、ここは、飛んでくる球を避けつつ、足場をうまいこと利用していきましょう。さあ、あの球を。というわけでお酒を飲みましょう。今日のつまみは片揚げポテト、塩味でございます。また負けたなまだあそこを突破したことがございません。まだまだ初見。まだ情報が足りない。こういったゲームはどんどん負けて、どんどん、覚えていくに限るんでございます。そう、失敗から学んでいくことが大事。大竹いい酒いっぱい。いただきます。ありがとうございます。ごちそうさまでした。ランゴー行きましょう。ここはできるだけ打たない。できるだけ走り抜けていく。トランポリン帰っておいて。
パリしたのにこれである。怖いぞ。これですね。はい、突破です。ありがとうございます。さあ、マジシャンも突破して、ピエロは、できるだけ撃破していきましょう。突破にしました。ありがとうございます。さあ、ここも、飛んでくるボールをうまいことかわしつつ、足場を利用していきましょう。終わりました。さあ、もう一名様いらっしゃいませ。ただいま、カップヘッドへ、プレイしております。大竹モルトを言います。どうぞよろしくお願いします。ゲームオーバーになるたびにお酒を飲んでいる、ただののんべえでございます。はい。酒飲みは酒を飲んでこその、生きがいを感じるものでございます。というわけで、また負けてしまいました。まあ、そこは、何回やれば、気が済むのか分かりませんが、どんどん飲んでいきましょう。大竹酒一杯。いただきます。お疲れ様でした。では続きいきましょう。マジシャンは突破。で、ここはできるだけ打たない。いいことはない。これは当たります。しょうがないです。よし。これで突破。で、マジシャンも突破していきましょう。で、ピエロはできるだけ倒す。覚えてることはできるだけ、口さんでいきましょうか。よし。高体力2で突破できたのはでかい。さあ、ここはできるだけ、足場を温存しつつ、このロボットくんを、おーっと、これはダメージ食らってしまいました。申し訳ございません。下手くそです。危ないですね。いきますよ。多分どんどん前に進めば進むほどですね、速くなるんだと思います。やられてしまいました。中間以上になりましたね。ここは、新記録、誰が打っているのかが分かりました。あの砲台ですね。あの砲台が中ボスなのか、どうやって突破するのか全然見当がつきませんが、突破したものか。難しい塩梅でございます。もうちょっと飲んでから、おつまみをちょいちょいといきたいと思います。大竹酒一杯。いただきます。はい、ごちそうさまでした。では続きいきましょう。よし。よし。ここで停滞するとですね、どんどん、無尽蔵にバルーンが湧いてくるので、早く突破しないといけないんですが、パターンが悪い。ゲームが止まっているのは裏でですね、配信アプリの方、左上の数字を、操作しているためでございます。このテンポが悪いのがですね、どうにかならんか、そういったところでございます。また負けちゃった。大竹酒一杯。いただきます。はい、続きましょう。タイミングと場所が悪い。場所が悪いって。あれ倒すとですね、中身の鉄球が出てきます。危ないんですよ。なるほど。これをうまいこと使っていこうか。ここはできるだけ体力を温存していきたかったんですが。目の前で足場が崩れ去る。消える足場は大変難しいものでございます。すいません。ちょっと、ゲームを聞いてくださいね。
ちょっと、かつ揚げポテト食べさせてください。すきっ腹にお酒はダメでございますよ。いい香りだ。塩のいい香り。美味しい。さあ、バカでもできることはしたら一つ、覚えるまでやるだけでございます。そう、酔っ払いでも覚えればできる。また負けてしまった。大竹酒一杯。いただきます。はい、ごちそうさまでした。続きいきましょう。タイミングが悪い。ここは突破できます。ここ、ラスト。オッケー。よし。ぴょんしないで。やめてもらいたい。やめてもらいたい。でも、ここは、危ない。よしよしよし。ほのぼのしてるのにこの難しさ、そうなんです。めちゃめちゃ難しいです。なんだよ、これ簡単じゃんって思ってる方、ぜひやってみてください。2000円以下で買えるゲームでございます。やってみればわかる、この難しさやー。終わったかな。生きてるってことは大事でございます。さあ、前に進みましょう。おつまみじゃなくお水をください。この私の願い事はお水ください。それ以外いらない。はい、それとお酒。これ大事。ではカウント1進めてお酒を飲んでいきましょう。今日本日7杯目。大竹酒一杯。いただきます。はい、行きましょう。これジャンプしてるの大丈夫だ。ちょっと、できた。奥さんのジャンプパッドと一緒に状態。よいしょ。これは回収した。で、ここはしゃがんで、これはパリできる。乗り越えれなかった。これはジャンプで、持って、これは危ない。オッケー。ノーダメージ。素晴らしい。拍手喝采をお待ちください。私の勝手に妄想の中で拍手喝采が起きております。頭の中だけ。ここもノーダメージでクリアしたい。オッケーノーダメージ。オッケーここノーダメージで突破できたのは初めてでございます。拍手喝采が起きております。私の頭の中だけかもしれません。安全に慎重に行きましょう。ジャンプしないといけない。ダメですね。下手くそがバレてしまう。もう下手くそなのがバレてしまっている。危ないですね。オッケーこれや。こっから新境地、新しい場面でございます。マジでやめて。こっから慎重に行きましょう。あれ取れますか？ワンチャン見捨ててもいい。下手くそ。シフトで、ダッシュでございます。消えるやつ。あれを押したつもりがですね、押せてなかった。押していたのはですね、そのシフトの上、カプスロックでございます。よく、大文字、英数字の大文字とか、をロックするための、キーでございます。これをですね、押してしまいました。やらかした。
もうブラインドタッチができないのかバレてしまう。大竹酒いっぱい。いただきます。アイスありがとうございます。新境地行けたのはでかかった。この体験談を元に頑張っていきたいところ。戻らないようにしよう。これが紫で、ピンクだったら最高。体力1だけど、やっぱ、ビビらずにまっすぐ進むことを覚えました。これダメージ食らわないんですね。了解です。ありがとうございます。ビビらなくて済む。こうやって覚えていくゲームでございます。遠くないですね。はい、この難易度。やっぱここが一番きついですね。ちょっとお水とおつまみをください。いつか私が100人、この登録者数が100人、もしくは50人突破した暁にはですね、今までやったゲームを耐久で、配信したいと思います。これもうね、アーカイブに残りますので、もうね、私の頭の中ではですね、構想を練っておりますので、ぜひとも、チャンネル登録をしていただくとですね、私の苦しむ姿を見ることができます。すいません、その時はお酒抜きでやりたいと思います。よし。さあ、カウント1進めていきましょう。大竹酒いっぱい。いただきます。じゃあ続きいきましょう。Here we go! 行きましょう。なんか英語ってですね、口さびたくこるんですよね。危ないですね。ダメージからよ。ビビらない。ビビらない。ここはビビらないぞ。ビビらない。OK。なるほど。無言の罠は先読みのエイム。すげえ。ほぼ決め打ち。うわー白夜さんありがとうございます。アーカイブを視聴してくださっている皆様がいるからこそ、私は、やる気と元気といわきが出ます。岩木信子でございます。はい。これの文句はですね、岩木信子さん、YouTube の方に多分上がってるかな。本物の政治家さんでございます。大台の10杯目、もう酔いは回ってきて、おねえとかしちゃうかも。おねえとかしちゃうかも。大事なので2度言いました。また負けちゃった。どうしよう、ゆっくり。大竹酒いっぱい。いただきます。ありがとうございました。行きましょう。ヤングン。これ、高いやつだね。OK。これは無理か。やっぱ風船バルーンの動き方というかね、パターンっていうのは、ちゃんとパターン化していくのが一番合理的。頭がプルパーでございます。
声を浴びて、規制をね、発していきましょう。11杯目、ペースが速い。お水を飲みます。すいません。その間、ゲームミュージックを聴いてください。大竹酒一杯。大竹酒一杯。Here goes.
たけー、酒いっぱい。And begin! 大竹ー、酒いっぱい。And begin! 大
酒いっぱい。Here goes.大竹酒いっぱい。And begin.
たけー、酒いっぱい。Here goes.大竹ー、酒いっぱい。You're up.
大竹酒いっぱい。And begin!大竹酒いっぱい。Now go!
大竹酒いっぱい。Now go!大竹酒いっぱい。And begin!大竹酒いっぱい。And begin!